はい、どうも、ゆきおでございます。本日、ピカールさんに行ってまいりまして、いろいろ買ってきました。こちらキャモのコンフィね、キャナールね、はい。で、こちらさんがインゲンね、だから冷凍のインゲンとかで、ラタトゥイユすげー量のやつを買ってきたり、これはなんかシェーブルチーズとトマトとなんかのタルトみたいな、キッシュみたいなタルトかとか、バゲッツね、バゲッツも買ってきました。はい、焼けた。これバゲット焼けたね。こんな感じであって、そんでラタトゥイユもできたと、簡単だったと。俺がチーズとシェーブルチーズとトマトとのなんかタルトみたいな、これめっちゃいい香りするの、うまそう。でチーズも用意して、これなんかアルザスのチーズだったかな、ハンジっていうチーズで、本当はここに来るカモが、今調理中でオーブンに入ってますと。で、まあ、バターも用意しつつ、よし、こんな感じでね。はい、ではもうまず食べてみようかな。カモ来てないけどねいただきます。まず乾杯ってことで、乾杯。イエス。南フランスのピノノワールね、ユキオドワインも紹介してますので、ぜひとも見ていただけたらと思います。はい、いやうまい。よし、食べよう。ちょ、パン食べてみようかな。ピカールのバゲット初めてだからね、どうでしょうかと。うん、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 おいしい。すごいシンプルでおいしいね。ラタトゥイユが同じ、これほんとね、フライパンでなんかちょっと温めただけみたいな、そんな感じでできました。ラタトゥイユいただきます。うん、美味しい。うん、いろんな野菜入ってて、なんか野菜のその出汁みたいなのが、いろんな野菜が出てきてる。そんななんかそんなにしょっぱくない、美味しいね。いや、待って、これどうなんだ、甘い、こっからいっちゃうもん。失礼します。おお、香りがやばいもんこれ。おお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 、合うね。しかもやっぱ割と、あ、チーズとこのトマトのタルトのこのシェーブチーズのやつめちゃめちゃうまいわ。やっぱチーズ系とか美味しいね、フランスのやつだからかな。そうね、ちょっとパンもチーズ食べてみよう。パンとチーズで、ハンジ結構ね、なんか見た目結構穏やかだけど超しっかり癖があってこれ癖が苦手な人は大根しないけど、俺は好きだけどね。なんかまあウォッシュチーズらしくて結構しっかりとしてる。うん、うまっ、うまいね。いいね、いいね。うん、ちょっとチーズ強いかな、ピノに対しては。うん、うん、いい感じでございます。バターバターとパンで、やっぱバゲットは万能だね、いろんなものに合うね。うん、いやー、カモさん、はい、できたー。キャモのコンフィでございます。くー、油がくー、美味しそう。さあ食べよう、もう熱々のとこで。これね、あの、そこの備え付けの、備え付けなんていうんだ、インゲンも一応このなんか、冷凍のインゲンを買ってきて、ピカールさんで今日はね、全部ほぼピカールさんで揃えております。いただきます。インゲン食べてみよう。もう特に何も今してない状態、カモの油のみで、味付けはカモの油のみでいきましょう。うん、あ、おいしい、あ、おいしい、おいしい。もうね、鍋で茹でただけでいいんだよね。うん、じゃあちょっといただいちゃおうかな。おー、ほぐれるー。
サクッとってかふわっと簡単にいけるね。いや、これかもね。オーブンで30分35分ぐらいやったのかな。結構かかったけど、うわお。押したら終わるよ。ちょっと危ない。いただきます。うまい。これはうまい。これはうまい。いやーなっちゃったわ。パリジャンになっちゃったわ今日俺。めちゃめちゃうまいよこの香りが。うまいね。念願だったんだよねこれ。食べたくてさ、フィカールの香りの香り一回。なんかちょっとタイミングをね見てたんだけど、一回ない時とかもあって。いや美味しいね。これうまいわ。いやうまいよ。進むもん、パンもワインも。うん、パンにも合う。最高よもう。いやー美味しいね。いけない。ついつい普通に楽しんでたわ。フランスのね、冷凍食品とかを結構いっぱい売ってる、ピカールっていうとこがあってね、うん。あー、ピカールね、ピカール。あ、日本語で言ったらピカールか。あー、すが。ついついフランスになっちゃったから、ね、フランスだとピカール、あーっていうかね、ピカール。ピカールね、日本語だとね。っていうね、まあ、本当に超手軽に、この、もう本当フルコースみたいなのできるわけよ。まあオーブンで温めるか、まあフライパンで少し温めたりとか、野菜とかもね、結構種類別でいっぱい売ってるから、しかも結構大容量入って、そんな高くないのよ。だから、本当にパパってなんかね、忙しい時は作るには、なんかすごいいいかもしれない。し、このチーズのこのタルトっていうの、これめちゃめちゃうまい。これはね、全然リピートしていいし、だから種類もいっぱいあったから、いろいろ試したいかな。ラタトゥイユはね、まあ、こういったなんかちょっとフランスっぽい雰囲気の味を求めるときとかもちろんこれもいいだろうし、まあ時間かかるからね、ラタトゥイユ作るのね。うん。まあでも正直、ユキオ好みとしては、奥さん作ってもらった方が、好き。ラタトゥイユはね。シンプルなラタトゥイユいつも作ってくれるんだけど、奥さんが。のが好き。で、ちょっとバケットもね、さ素朴で、うん、シンプルなんだけど、バケットも奥さん作ってもらったやつも好きかな。まあで自分家で作って、ね、小麦の香りとかもすごいするね、バゲット作ってくれるから全然やっぱそっちの方が、まあ、自家製が一番じゃ一番なんだけど、でもやっぱりねこの雰囲気とかね、もう時間がない時とかは全然ねこういったもので作って、こういったなんかフルコースみたいなねフレンチを楽しむのもねいいかと思いますね。はい、ということで、まあ、本日はピカを、まあ、紹介して、ワインを飲んで、ちょっと、ね、まあ、チーズもね、そう、やっぱフランスといえばチーズですから、楽しむっていう、お気楽動画でございました。この動画がいいなと思った方は、ぜひ、グッドボタンよろしくお願いします。いや、ちゃんと作らんとっていう方は、ちょっとね、コメントでね、知ったっけ切れるよろしくお願いいたしますね。はい、ということで、本日もご視聴ありがとうございました。ゆきおでございました。本日紹介したワインは、ドメールとクロバロっていう、南スのワインのピルノワールでございました。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ゆきおでございました。それでは皆様、じゃあね。バイ。